札幌市の大通公園で開催された札幌夏祭りでの北海盆踊り。北海盆踊りは北海道でお盆時期に開催される盆踊り行事。北海道の夏の風物詩の一つ。二部構成となり一部では北海子ども盆踊りと称して子供たちの盆踊りとなる。北海道の大規模で開催されるものには二部構成が多く、小規模の各町内会で開催されるものには、子供盆踊りのみ開催される場合もある。8月上旬に行われる函館での町内会単位の踊り行事は、北海盆踊りと開催構成は同じであるが、厳密には北海盆踊りではない。その理由は、時期がお盆ではないことから。楽曲は、函館港踊りや函館港歌、委員でない会などが使われ踊りも異なる。これは、港祭りの一つ、函館港祭りの主な行事になっており、町内会単位開催のものは、港祭りのパレードの北海盆踊りアレンジとの理由がある。港祭り自体は、函館大火の復興祈願と初めての開催年は、開港77周年でこれを記念しており、盆踊りの趣旨である仏教行事として、死者を供養する目的もない。2014年現在でも続いている。楽曲開催地炭鉱の町夕張市の子供用盆踊り曲、夕張子供盆踊りの歌が使われる。楽曲、ありがとうございます。